そうですね、まず第一にやはり診断の部分ですね、垂直性歯根破裂というのがやっぱり診断できてないという部分が大きいかと思います。垂直性歯根破裂を再根管治療を行ったところでやはりすぐに再発してしまうということがありますので、それによって診断できないままずっと再根管治療を繰り返しているという症例が多いのだと思います。またもう一つはやはり再根管治療が難しいという部分で、一度やっぱり失敗している根管をもう一度アプローチしてうまくいくというのは非常に難しい部分があります。ガッタパチャ除去であったり、レッジの形成を乗り越えるであったり、破裂ファイルが残っているものをそれを乗り越えると取り取るというのは非常に難しい部分がありますので、そういう難しい処置をやはりそこがクリアできないという状況下で治療が終わってしまうということによって再根管治療が繰り返されているのだと思います。現在いろんな研究がなされてますので、まあ、医療者の手助けとなるような器具と機械というのがさまざま考えられてはいますが、現段階ではまだ実用化難しいという段階だと思います。やはり術者が自分で考えて手を動かすという部分が多いので、やはりその部分において、まあ、簡単ではないということで、まあ、ストレスがやっぱりどうしてもかかってしまう。細かい非常に分岐してたりだとか細かい部分の治療になりますので、まあ、いくらマイクロスコープを使って拡大したりしても非常に難しい治療となる。今ドクターもそうですけど、もちろん患者さんにとっても口を開けっぱなしという時間長くなりますので、そう簡単には簡単に確実に根管治療が終わるというのは現段階ではまだ、まあ、理想としてはそうなってほしいなという部分ではありますけど、未だに、まあ、しばらくは難しいだろうなというふうに考えております。そうですね、やはり日本の根管治療はレベルが低いというふうに言われがちです。で、そういう部分に関してはやはりそうなのかなというふうに客観的に受け止めてます。っていうのはやっぱりアバラム防止がやっぱりなされてないということが多かったりで、まあ、保険制度の中では根管治療というのはやはり時間とお金がかかるにもかかわらずあまり保険手数がついてないという問題点もありますので、やはり日本の根管治療というのは先生方の努力なくしてはレベル上がっていかない部分ですので、非常に難しいというか評価しにくい部分だと思います。ただやはり今からは根管治療をしっかり行って、で再発を防ぐ、で患者さんの歯を残すという形で非常に根管治療今見直されてますので、今後は先生方も根管治療について真剣に向き合っていただいて、でレベルアップしていただいて、日本の根管治療の質というのはこの今後必ず上がってくるというように考えております。そうですね、個人的な展望目標としましては、やはり今ここで広島市でシナリオ専門という形で開業させていただいてますので、近隣の先生だったりもう少し広い中国地方で中国四国地方の先生方にしっかり信頼をいただいてご紹介いただけるような、難しい難症をご紹介いただけるような歯科医師になりたいなというふうに思っています。またあとはまあ広い目線で考えますと、まあ、私のような地方都市でも根管治療専門で開業できる診療できるというスタイルがまあできるということで発信をしていって、他の地方都市でもですねこのような、まあ、顕微鏡をまあ使ったシナリオ専門医が他の都市でも増えていけばなと思ってますので、まあ、そのような教育だったりということ、また一般の先生方にも根管治療の最新の知識だったりテクニック考え方に関してもいろいろご提示ご提供できればなというふうに考えてますので、今後もいろんなセミナーだとかでまた教育っていうのにも力を入れていきたいなというふうに考えております。根管治療というのは非常に難しい治療だと思います。で、日々日常臨床で何気なくやっている根管治療というのも実は非常に難しい処置なんだということを改めて受け止めていただきたいなと思います。しっかりとした防湿感染制御ということを考えながらですね、時間をしっかりとって根管治療に向き合っていただいてということが非常に重要になります。で、また市内療法というのは、まあ、今日進月歩で進化している部分もありますので、まあ、正しい情報、正しい新しい情報を受信していただいて、それをちゃんと臨床に生かしていただくというふうに考えていただいて、市内療法に関する勉強
だったりっていうのをこれからもしっかりしていただきたいなというふうに考えております。